誕生日おめでとう。かぼちゃんと重い。ヘステンしてるの。それ何？トルちゃんお誕生日おめでとう。食べよっか。もうちゃん、まずお姉ちゃんからか。はい、待ってね。かぼちゃんとおいしい。おいしい。甘いかぼちゃ。ほら。ほら、じゃん。何するの？じゃん、いけないよ。食べたいね。おさり。そうだね。トルちゃんが来た。じゃん。どうしたの？じゃあママが美味しいって言ったら分かったの？みーちゃんも分かったの？なーに、待って。もうちょっとだよ。高いね。高いの。のよ。おんちゃん。ダメ。もっちして。だだよ。食べたいの？次は？これ、野菜のお味噌が美味しい。ちゃんは5歳、2月23日で5歳なんだけど、さんがね、人間とポメラニアンは36歳らしいよ。すごい。すごいだから。美味しい。
よいしょ。じゃあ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 。パパはね、こっちの途中で食べるタイプだし。うちの5歳だと美味しいよ。切ないよ。嬉しいよ。僕はね、長生きしてほしい。いちご？いちご食べないの？もう食べた。いちご好きだからね。よいしょ、おいしい。おいしい、おいしい。ちょちょ、おいで。いいね。ベロベロ。ごちそうさまでした。じゃあ今日シャンプーしたばっかりのお口がすごいよ。だってお姉ちゃんのお誕生日もこれもらって。はい。あかたかた。ちょっと。シャンプー行こう。はなちゃん。はい、はなちゃん。ニコってしてるね。うん。楽しみだね、ドルチー。ね、その座り方。ゆうちゃんのお誕生日プレゼントだよ。さてさて。じゃーん。ビーズクッション。どっちさ、お泊まりに行ったらいつもさ、お泊まりにある宿のさ、クッション見つけてさ、私だーってすぐ連呼するでしょ。それを見て、うちはビーズクッションが大好きなんだなって思ったので、ビーズクッションにしました。どうかなーと思ってこれにしたんだよね。あー、チョコどうですか、トルチー。なんでふーちゃん。ふーちゃんがおっか気持ち入ってる。どう気持ちいい。ふーちゃんが、ふーちゃんなに。ふーちゃんごめんごめん。お姉ちゃんばっかかまってごめん。すごいふーちゃんがやきもちが。大やきもち焼きのふーちゃんがやってきた。何？かぼちゃ？いいかぼちゃついたの。かわいいね。かわいい。口もかぼちゃだらけじゃん。パパに拭いてもらって。お口も。じゃん。これだとね、多分足腰いい感じの負担なく寝やすいんじゃないかな。ね。気持ちはいいだろうね。
ちゃんさ、この間お誕生日したじゃん。ふわちゃんすごい。はいはい。ふわちゃんこの間大旅行行ったじゃん。ふわちゃんが一番ずるいんだよ。ふわちゃんが一番すごい旅行行ってるんだよ。ねえ。またこ。説明してくれたら嬉しいな。